にちは。ジャパンアクターズ TV がお送りする経済圏チャンネル、このお時間は飛び圏の見たい聞きたい言わせたいのコーナーです。このお時間アシスタントを務めさせていただきます、尾崎夏です。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。同じくこのコーナーでアシスタントを務めさせていただきます、後藤理沙です。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、飛び圏です。飛岡県、略して飛び県ということですが、実際にね、私の意見が県が飛ぶ、まさに飛び県、そういうふうに相手にぐさっと刺さればいいんですけどね。なるほど、まあ、そういうことで今日は、メガトレンドの話をさせていただこうと思うんですが、メガトレンドっていうのは何だと思います？メガトレンドって私ちょっとあんまり聞き慣れてない。そうですね、メガなトレンド、まあ、なんやないですか。でもその通りなんですよ。メガっていうのは巨大なっていうことですね、はいはい、トレンドっていうのは傾向とか動きとか、ね、そういうものを指すわけですよね、でメガトレンドっていうのは昔ネイスミッツっていうね、学者が言い出したことなんですけども、どういうことかっていうと、今この地球上全体をこう規定しているような考え方とかシステムだとか、そういったものをがその徐々に、変わりつつあると、パラダイムシフトという言葉を使うんですけど、まあ、それをお話をする上でもですね、まずどんなメガトレンドがあるかというお話をしたいと思うんですね、はい、で一つはこの地球上で今起こっていることって、ね、何かこう気づいていることあります？この地球上で起こっていることですか、これからももっとそれがどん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 続いていろんな影響を及ぼしそうだなと思う、傾向というか傾向、情報社会とかそういうことですか？そうですね、それも一つですね、ますます情報社会になる、一つ。それから、なんだ、少子高齢化、少子高齢化っていうのは実は日本の現象ですね。あ、なるほど、世界のメガトレンドではない、だから、まあ、日本のメガトレンドかもしれませんけどね。なるほど、世界の、で、世界その逆なんですよ、世界は。人口がですね増えている時を人口ボーナス期って言うんですね。それに対して人口が減少している時を人口オーナス期って。こっちはトーナスかもしれませんけど、まあ、人口が増えている時はボーナス、ね、どんどん、それから減っている時をオーナス期って言うんですが、世界全体から見ると大変な人口ボーナス期なんですね。今70億ぐらいでしょ。これがいずれも100億に向かっているわけじゃないですか、それ以外でいうと人口の増大、特に第二次産業革命、以降ですね、この指数関数的に人口がね増えてるわけですね。地球上100億を超えるぐらいになると、まあ大変になると思うんですね、まあ、それもだから2番目として人口が増加する、あともう一つぐらい、何か情報社会と人口増加すると、あなた方が強くなるということですよ。あ、女性、女性の社会進出か。ああ、なるほど、これから日本も国会議員を 30% 女性にしようとか、ね、会社の役員を 30% しようとか、まあ、それには個人的には異論があるんですけど、実は世の中全体としてのメガトレンドですよね。確かになんかね、植物男子的な言葉も流行るように、男性が中性的になってきてたりとかもしますもんね。ありますからね。もうね、昔平家物語って習ったでしょ、あれは何を教えてるかというと、時代が女官の時代になると弱腰の武将になってしまって、もう藤川のその戦いで水鳥の羽音を聞いて敵に来襲って逃げ出しちゃったわけじゃないですか。そういう弱腰の その武将になってくる、すなわち女性の時代になるとね、次は滅びるんだよってことを教えてくれたわけですね、だけど滅びちゃ困るんで、だから今生きてる時代の女性たちがいかに歴史のね、この今までのその事実を破るかと、女性が活躍したって大丈夫なんだよっていうふうにしてもらわないと困るわけだけども、そういう意味合いで女性の社会進出化っていうのがありますね。それからね、もう一つはですね、携帯電話見てどう思います？次から次へ変わるでしょ、技術が、そういう意味合いで言うと、今世界中はもう技術の加速度的進歩の時代なんです。なるほど、
そうするついていけなくて嫌なんですあれ、ね、分かります。操作が分かんなくなっちゃうからね。本当嫌なんです。できるだけ前のやつを使い倒したいっていう、はい、気持ちになっちゃいますけど、うん、分からないって言ったら操作分からないじゃないよ。ダジャレになっちゃったっていう、はい、そうですね。こんな程度の方がいいですよね。そうですね、もう安心しました今の、はい。まあ、そのただまあね、せっかくですからもう少しその話をしたいと思うんですけど、はいはい、まあ、そういう意味合いでいうと加速度的に技術変化が起こるとどういうことが起こるかというと、うん、昔使ってた商品がどんどん古くなっちゃう、まあ、それを陳腐化って言いますよね。でどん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 陳腐化していっちゃうから、例えば、ね、しばらく前までも圧倒的にその日本のテレビが強かったのが、うん、ね、韓国のサムスンやら LG になったり、うん、でしかしもうそれも、ね、中国から今度、ね、やられてくるような状況になってきてるわけじゃないですか。どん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 次から次に新しいものが出てくるから、もう古いところがどんどん潰れていったりダメになったりするというそういう時代になってきてるわけですね、うん、まあ、そういう意味合いで言うとさらにですね、科学技術の変化が早いから、うん、そうすると一から開発してたらダメだから、小さなところでもね、そこをやってるところをみんな買収をして M&A をして事業を展開していこうというふうな動きがどんどん強くなるわけですね、うん、そういうふうなそのことが技術革新の時代と、ね、いうことですね。それから次はあと、うん、もうここまでも資格しながら出してるのにこれ以上ですよね。あとなんだろう、女性が強くなって技術革新のスピードがすごく速くなったということ、うん、あとはね、貧困の差、違う、例えば最近は街の中歩いててもね、はい、もうジーパンだとか、はい、ね、それから国会議員がクールビズなんつってね、もう平気でこの外して、はいはい、ね、その本来だったらね、国民の前でね、この清掃して汗だくで議論してるところを見せればあの人たちはすごいなってこう思うんだけど、ね、いや涼しいですねなんてチャラチャラやってやられると僕なんかもうこれやろうと思っちゃうんですけど、ね、国会議員なんだからね、もう黒の清掃して、ね、汗だくでもって議論しろってこう言いたいと思うんですけども、まあ、そういう意味合いで言うとみんなどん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 自由裁量化していくわけじゃないですか、ね、で東京の競馬場へ行っても女性が一生懸命馬券買ってやってるし、ね、もう そうかと思うと男性がブラジャーつけてるかっていう話もあるわけじゃないですか、ね、そういう意味合いで考え方がどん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 その自由に裁量されるようになっていく、これ全世界的にそういう考え方がね非常に強くなっているわけですね。まあ一部の共産国や社会国はねまだまだ規制が強いですけど、先進諸国の中ではね、例えば日本以外のところではマリハナを吸ってもいいよと、法律違反じゃないよとか、ね、いろんな意味でその社会が自由度を、ね、自由度を高めてるっていうのは非常にいい言い方になっちゃうんだけど、それよりもだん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 だらしない社会になってきてる、なんかちょっとボーダレスな感じになってきてるんですかね、うん、僕はね昔香港のペニンシュラホテルっていうのが大好きでね、はい、昔よく行ってたんですが、あるところから行かなくなったんですね、うん、でそれは何かっていうと、ペニンシュラホテルっていうのは朝食もね清掃だったんですよ、うんうん、でそれを破ったのは結局アメリカ人たちがね、ジーンズでねその T シャツかなんかでスニーカー履いてくるようになっちゃって、うん、でもメインのお客さんじゃないですか、どうしても断れないでそうしちゃったら結局だらしなくなってくるんですね。だそういう意味合いでの自由裁量化っていうのがもう一つ起こっている。だからもう一つはですね、今島根県の人口ってどのぐらいだと思います？島根県もちょっと、うん、ごめんなさい、わからないです、うん、もう数十万なんですよ、70万ぐらい、ね、一つの県ですよ、うん、ね、そういうことで、一方ね、東京っていうのはまだ人口がね、増えてるわけじゃないですか、うん、でそうするとどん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 世界中が都市に人口が進むようになってくる、うん、そういう都市化っていうことが起こってるわけですね。で都市化が進めば進むほど、逆に言うとその過疎化が起こっちゃう、はい、そういうふうな現象をどう見るか、でここで例えば東京が大地震来たら終わっちゃうでしょ、それで終わりますね、ね、それよりも小さい都市でもそれぞれ自立して生きているところがたくさんあった方が、そういう変化に対しては強いんですね、対応が。そういう意味合いで、その都市化ということが起こっている。それから？まだある。まだあるんですね。なんだろう。なんですかね。なんだろう。大きい問題から言ったら、先ほどの、ね、中にも出てきた、
環境問題。あ、環境問題それは大きいですね。どんどん世界的に環境問題が強まってくるでしょ。はい、おそらくその10年ぐらいの間に北極海の氷が溶ける、ね、水位も上がる。そうするとベネチアあたりがね、下手すると水没をしていく。で、それだけではなくて、この大雨が降ったり、ね、地震が来たり、津波が来たり、ね、あるいはその竜巻が起こったりとか、そういうことがどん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 強くなってくるのはこれからの社会ですね。そういう意味合いで環境問題の強まりっていうのが、今世界的に、ね、大きなメガトレンドになってるわけですね。それから、まだ、あとなんだろう、環境、これはね、経済の金融化っていう問題なんです。やっぱり経済もありますか。ね、あの昔はね、はい、お金ってどんな役割してました。お金はお金を使って物を買うとか、通貨の人、一番最初は、はい、じゃあなっちゃんが、はい、山の人、はい、僕が海の人だとすると、はい、それを物々交換を最初してたわけでしょう。ね、ところが徐々にですね、物々交換してこっちも取れる時もあるし取れない時もあるから、しかしこっちが取れないと交換できないじゃないですか。ね、そうするとお金というものを作っとけば、いつね、なっちゃんの方がたくさん取れた時にお金があればお金で買っとくことができるじゃないですか。ね、それから僕の方がたくさんできてなっちゃん取れなくても。ブスブス交換だったらできないじゃないですか、物がないから、ね、その分お金にしとけば、ね、お金っていうのは交換できるね、はい、ですから物を交換する時の信用媒体がお金だったわけですね。なるほど、うん、そういう意味合いで言うと、そのこの世の中に流れてるお金っていうのは実際の実体経済に見合ったお金が流れてれば、いいんですけれども、だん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 それがですね、みんな貯めちゃうじゃないですか、はい、そうすると実体経済を動かすために必要な以上のお金がどんどん溜まってきちゃって、で今ね GDP っていう言葉分かりますか、ね、その国が1年間で生み出すのがグロスドメスティック、ね、プロダクツという GDP ということなんですが、それが全世界でだいたい今5、6千兆円ぐらいなんです。でその5、6兆円に対して10倍ぐらいのお金が大体 5K とか 6K っていうお金があって、でそうするともう実体経済だけではなくてお金が商品になって、ね、お金を例えば為替の売買をやるとか、なるほど、ね、あるいはそのお金に代わるような証券を全部取引をするわけでしょ、はい、そうすると実際の経済ではなくてむしろその金融経済そのものが出来上がってきて、こっちの方が大きくなっちゃう、だから今 の, その実は景気なんていうのも株が上がったでしょう。要するに一時8000円ぐらいまでね、近くまで落ちて、それが今1万6000円近くになっているというか2倍になるということですね、でそれじゃあその8000円の時に、それじゃあ250兆の、ね、金融資産残高とすると今の価格になると倍になるわけですから500兆になるわけです。でいっぺんに250兆も増えちゃうわけだから、みんな懐がリッチになったような気がするから景気が良くなってくるというね、そういうことがあるんだけども、でももっと問題なのは、それじゃあある国の経済をコントロールしてやろうという人が出てくると、例えばベトナム一国だと10兆円ぐらいの、ね、せいぜいの GDP なんですね、そうすると一人でもって、ね、そのぐらいお金を動かせる人がたくさん地球上に出てきちゃったわけじゃないですか、そうするとベトナムの経済をいじめてやろうとか、ね、タイのそのバースを、ね、下げてやろうとかっていう意図があったらできちゃう時代、ね、そういう意味合いで言うと経済の金融化っていうことがもう一つ大きな動きなんですね。そういうことともう一つ挙げるならば、世界全体でだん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 資源が枯渇し始めたっていうことなんです、例えばね、魚は今ね、だんだん高いでしょ、魚、はい、で下手すると肉の方が安くなってるよね、そうかもしれない、昔はもう肉の方が高くて魚っていうのは庶民的なものだったんだけど、今だんだんそうじゃなくなってきてて、しかもですね、今ね魚がどんどん取れなくなってるでしょ、はい、とね、今の統計でいくとね、2048年ぐらいにね漁獲量がゼロになっちゃうんですよ、ね、マグロが食べられないとかね、ウナギが食べられないっていうんじゃなくて魚を食べられなくなる時代が来ちゃう可能性があるんですね。そういう、それで一方で先ほど申し上げたように人口が70億から100億になってくるわけでしょ、
そうするとどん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 食べ物がね足りなくなってくるから、いろんな国がこの自分の国で取れる資源というのを戦略物資化するんですよ、ね、もう全体として少ないから値をどんどん上げていって、ね、でそれでその自分の国の収入を増やすというようなことに、そういったその資源の戦略物資化ということがあるんですね、まあ、そういうふうな動きに、要するにリアル経済ではなくバーチャル経済になってくる、だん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 、そういうふうになってくるとですね、何が起こるかというと、例えば明治維新の頃の、ね、政治家ってね、今の政治家に比べたらおそらく情報も知識も100分の1以下だったと思うんですよ、ね、だから、まあ、岩倉ね、友宮だとかね、その、まあ、西郷隆盛だとか坂本龍馬だとかね、いろいろこう出てきた、彼らはそんなに勉強しなくても世界の把握ができたんですね。ところが今や、今も言ったようなことを含めて、ね、地球がどんどんグローバル化してるでしょ。グローバル化して、なおかつ情報化して、人口も増えて、ね、知識も情報もどんどん増えてということになると、だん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 世界全体を統治することが難しくなってくるんですよ。で、そうすると、統治できなくなると世界はガチャガチャになりますから、みんなが権利を主張だと。そうすると、非常に調整の難しい時代に入ってきてしまう。そういう時代に今来てるんですね。だから、そこをどう考えるかですね。なんかそれだけ聞いてるとすごくこのメガトレンドに対してなんかこう恐怖心じゃないですけど、どうなっていってしまうんだろうっていうふうにすごく考えてしまうんですけれども、それは今後私たちはどういうふうに生きていったらじゃないですけど、だからね、はい、果たして今言ったような傾向を本当に人類っていうのは止めることができるんだろうか、そうするとね、そのある人たちは終末論的な、もう無理だよと、ね、そのパンドラの箱は開いちゃった、もう閉めることができないという人もいるんですよ。でもね、我々やっぱり未来に希望もしたいじゃないですか、ね、そういう意味合いで言うと必死になってやっぱりその解決策をね、みんなが探さなきゃ、ね、前回にあの災害の話をした時にね、一人一人の意識が重要だという話をしたけれども、今回も同じなんですね。もう要するに地球に住む一人一人の人たちが問題を自覚して、ね、それに対してどう対処するかっていうね、そのためにはだから国連をはじめとして、ね、全ての国が一人一人にそういうその意識を持てるような教育をしなきゃいけないんですね。そうしない限りは今のような結構っていうのは同じちゃうようにどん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 厳しくなって恐ろしいものになっていっちゃうんですよね。なかなかこのメガトレンドっていうものに対してその興味を持ったりだとか、そこについてこう知識を得ていくっていうことも多分個人差がすごくあるのかなっていうのを感じるので、やっぱりその意識を持つといってもやっぱそこから知るっていうのがまず第一だと思うので、このね、あの経済チャンネルを見てくださってる皆さんはこれをきっかけにね、メガトレンドというものにものすごくこう興味を持っていただけたら、その解決のあの微々たるものではありますけれども解決の一歩になるんじゃないかなというふうに思うので、ぜひ、ね、常に個人の意識なんですね。そう、やっぱり小さなこと、個人の意識が昔なんかありましたよね、なんかこうあのちっちゃなことからコツコツとっていうので、でも本当そういうことですよね。塵も積もって山となるじゃないですけれども、本当に小さいことから始める考えを持つっていうことが大きなものにつながっていくっていうことなんですね。ぜひあの将来の首相候補大きい、待って待って待って、はい、またここでオチがついたところでじゃあそろそろこのコーナーもお別れのお時間となります。また今日も楽しいというか、興味深いお話ありがとうございました。総理大臣にはなりませんけど、頑張ってください、応援してます、はい、ではまたこのお時間にお会いいたしましょう。ありがとうございます。ありがとうございました。